はい、今日は大阪府泉大津市にあります龍宝さんに来ました。5キロのチャレンジメニューがあるということで頑張っていきたいと思います。さあ、はい、いきます。3、2、1、スタートで。いただきます。すみません、いただきます。いただきます。美味しそう。唐揚げ、うまっ。ジューシー。カツです、カツ。ローストビーフ。おいしい。
Shall we begin?